はい、じゃあみんなね、今日はみんなのために読み聞かせのお兄さんたちが来てくれました。今日はどんな話読んでくれるのかな。はい、じゃあみんな拍手で迎えましょう。こんにちは、どうも。こんにちは。こんにちは。僕たち読み聞かせ集団七色タンポポです。前回おむすびコロリンを読むと言いましたが、大人の事情で今日はわらしべ長者を読ませていただきたいと思います。はい、あ、みんな大人の事情だってみんなにはまだわかんないね。わらしべ長者。昔一人の若者が観音様にお参りして、どうか出世ができますようと願掛けをしました。すると、この世で一番最初に手に触れたものは不老不死となるのだ。すいません、すいません、あのちょっとあの本と違うかなと思うんですけれども。あ、本当ですか。あ、すいません、僕たちあのたまに感情が入ってアドリブになってしまうこともあるので、はい、あ、すいません、その辺よろしくお願いします。あ、そうな、いや、そうなんだって、いつもより面白く読んでくれるみたいだね。そういう決議がありましたね。じゅ、お告げ。若者がお寺の門を出て歩いていくと、太った石ちゃんにつまずいて転びました。その拍子に一人の縄首を掴んでおりました。バカ者が縄首を持っていると、一匹の危ないデカが走ってきました。そのそばのカブキンさんを捕まえて、若者は藁に縛って飛ばしながら歩きました。飛ばないでしょ、あの人は。すると向こうからマジックミラー号に乗って子供を抱いた男優が行きました外からわかんないから子供は危ないデカを見て、あれ、欲しい欲しいと言いました。いらないでしょ。貴様にはちょうどいいやつ、ほら、くれてやる、なめろ。あぶんぶん、あぶんぶんと叫ぶ歌舞伎を子供にあげました。ここで生きてくるのね。別に欲しくなんかないんだからね。お礼を言うと、うんちを3つくれました。うんち1つって何？どこまでが1個なの、あれ。うんちアレルギーで、うんちを全く食べることができない知人のレスナーに偶然会いました。ねえ、うんちアレルギーって何？基本的に全員うんちアレルギーでしょ。おい、これで一発ギャグやれよ。3つのみかんをやると、不承認は失礼いたしました。みかんどっから出たの今。3つのうんちをやると、承認は1うんち、2うんち、3つ合わせて、この世のうんちよっ。ね、今考えたからよっよっ。商人は悔しがって布を1トンくれました。単位。バカ者は布を1トン持って歩いてきましたすごい力。すると、道端で馬が死んで困っていたので馬刺しにしようとしていた一人の大バカ野郎がいた。それは大バカ野郎だよ。大バカ野郎はセパタクローの名人です途中で駒が倒れて埋まったと言います。逆逆逆。それならこの布一トンを馬刺しと取っ換えましょうか。バカがお前、布一トンと馬刺し、どっちでも死んでしまいそうだ。わけやばわけわかんないよ。するとバクロは喜んでFuck you と言いました。若者は新郎と式を取り行いました男同士じゃん。大バカ野郎が言ってから、若者は倒れている馬刺しに生ビールを飲ませましたごくごくとションベイを喉に流し込むと、馬は目を開き、トグロ弟 100% の姿になりました。馬刺しどこ行っちゃったの。わあ、かわいい。若者は8ビートを鍛えました。レイガーンとトグロ 100% は言いました違うよね、わからないけど逆じゃない。違うよね。大バカ野郎は旅を続けましたが、終始トグロ弟の発揮する力にひれ伏せ、とうとうトグロ弟の一部となり、自我を失いました。長っ。当時人物が一人減った日が暮れて、若者はある一軒の大きなディズニーランドに泊めてもらうことになりました。新妻ですな、とその家の主人は妻と褒めました。新妻なのに。10年後の朝です。重心化した若者は唾を吐き、おい、馬貸せと言うのでした。若者は気持ちよく、いいですよ、よろしかったらどうぞお使いください。そりゃありがたい。主人は喜んで、私がおばさんになっても、そう歌いました。そして原付に乗って旅に出ました借りた馬。それを追いかけ、主人を二度と帰らぬ人にしました。ディズニーランドの主人になって安楽な一生を送っております。生首一本が元だったので、人々はこの男をふんどしたらを取り見ました。生首関係ない。おしまい。静かに聞いてくれてありがとうございました。以上、赤色タンポンでした。言い訳にしろ